ビキの紡ぎ話。ビキの紡ぎ話ではビキの話したいことや好きなこと、興味あることについて話す時間です。今回は、子供の頃に好きだった本のお話をします。子供の頃に好きだった本はいっぱいあるんですけど、その中の一つで、昔話が結構好きで、昔話の本を何冊か、買ってもらってました。で、その中で印象に残ってる話は結構いっぱいあるんですけど、まず一つはどっちつかずのコウモリっていうお話です。このお話を皆さん知ってるかな。なんか森で動物たちがなんか喧嘩っていうか戦争っていうかなんか争いをした時に、なんか空を飛べるその動物となんか飛べない動物とみたいな、なんかそので分かれて対決みたいなのをして、でその時になんかコウモリはなんか飛べるからなんか鳥の仲間なのか、いやでもなんか子供は卵とかじゃなくて育ててるし、なんかその飛べない動物たちの仲間なのかみたいになって、結局コウモリはなんかどっちにも入れずに、なんかどっちからもなんか外れ者みたいにされちゃうんだったっけな、ちょっとすいません、あんまり詳しく覚えてないんですけど、でもコウモリがその時子供ながらになんかコウモリがなんか自分みたいだなってすごく思って、なんかすごく親近感を覚えたんですよね。だからなんか子供ながらにその自分のセクシャリティのことについてすごく、私は結構生まれつきなんていうかこの性別に違和感があるタイプだったので、なんかすごくなんか孤独な気持ちがすごく強くて、子供の時からで、なんかそのどっちの仲間にも入れないコウモリに対してなんかすごく親近感を覚えて、なんだろう、なんか自分はコウモリみたいだなって思ったっていうのがなんかすごく覚えています。もちろんなんか家族とかに自分はコウモリみたいなんだなとかは一切言ってないんですけど、なんかそういうことをすごく思ったっていうのがあります。で、他に印象に残ってる昔話は白い扇と黒い扇のお話です。これは何か意地悪なお姉さんとなんか親切な妹がいて、で、ある日なんかすごく汚らしい身なりをしたおじさんが、おじさんとかおじいさんかながいて、なんかちょっと道を教えてくれませんかみたいなことをお姉さんに尋ねるんですけど、お姉さんはいや、なんかこんな汚い人になんかそんな話もしたくないから、なんかもうあっち行ってくださいみたいな感じで全然相手にもしなかったんです。で、もうちょっと行くと妹がいて、妹はすごく親切にその教えてあげたんですよね、道とかを。そしたらそのおじいさんはそのあなたの姉はなんかなんて心がなんか醜い人なんだみたいなことを言って、あなたは心が綺麗ですねっていうので、なんかこの白い扇で仰いであげましょうって言って、なんかすごい羽みたいなのがついた綺麗な白い扇でその妹のことを仰ぐんですよね。すると妹の 顔がすごく美人になって、美人になるんです。で、なんか家に帰ってきてその姉はその妹の顔を見てすごくびっくりするんですよね。で、びっくりして話を聞くと、そのおじいさんにやってもらったっていうことを知って、じゃあ私もぜひやってもらいたいということで、なんか姉は意地悪で結構そういう、欲張りというか性格だったんで、もう一回そのおじいさんのとこに、さっきはなんか全然話も聞かなかったくせに行って、おじいさんにその白い扇で仰いでくださいって、頼みに行きました。そうするとおじいさんはなんてなんか心が汚くてなんか欲が深い姉なんだっていうので、なんかそんなに仰いでほしいんだったら仰いであげようって言って、黒い扇でその
お姉さんのことを仰ぐと、なんかお姉さんはもともとは美人だったんですけど、すごく醜い顔になってしまって、でお姉さんはすごく後悔してしまうみたいな、まあ、そういうお話 で実際そのおじいさんっていうのがなんか神様だったっていう、オチがありまして、だからなんていうかその人を外見で判断してなんかそういう邪険に扱ったりとか、なんかそういう欲張りの態度であったらそのいいことがないよみたいな、まあ、そういうちょっと教訓なお話なんだと思うんですけど、そのお話も好きで、こう大人になっても覚えてたんですけど、でそれをパートナーの前だとなんか昔話の話をしてた時に、なんか黒い扇と白い扇の話あったよねみたいになって、その2人が子供の頃に持ってた本が全く一緒の本を持ってたっていう、そのお互い話をした時にその絵の描写とかなんかこう話をしてると全く一緒の本だったっていうことが分かって、なんかすごくそのお話で盛り上がったっていう思い出があります。なんでその昔話のその本とかこの話知ってるよっていう人いたらぜひ教えてください。同じ本を持って子供の頃に読んでた可能性があります。なのでなんか皆さんの好きな昔話とかもよかったら教えてください。はい、っていう今回は、まあ、また本の話はしたいなと思うんですけど、まあ、今回好きだった昔話について、お話ししました。じゃあまた次回、ピキの紡ぎ話でお会いしましょう。じゃあまたね。バイバーイ。